こんにちは。磨き屋工房板金塗装担当の野村です。こちらですね、今日ガラス交換、夕方入ってきます。ワゴン R とルーミーですね、フロントのガラス交換になります。ガラスの種類もいろいろあって、いろんな提案ができると思います。安いものから純正のものまであるんで、ひび割れとかありましたらお立ち寄りください。以上です。